秋の生地にこの緑のライトいいっすね。かっこいい。完全にこのグローブ焦げちゃったんですけど、これと同じものが売ってるかなと思ったんですけど、今はまだ販売してないみたいで、メルカリとかで転売されてすごい値段上がってました。めちゃくちゃこの色が一番いいんですよね。ちょっと頑張って探します。今日は雨なんです。で、ちょっとしにくいんですけど、雨の中で楽しみたいと思います。よいしょ。かな。なかなかあれだな。雨で濡れちゃってつかないですね。
こえますかね。このソロベースが雨を弾く音、雨の時はこれがすごい好きで、スフレプリン。
だきます。おお、うん、美味しい。まさにスプリントスフレって感じですね。うん、どうしてもソロベースここに水が溜まってきちゃうんですよね。これはこれでまた雰囲気あっていいんですけど、実際もう4年ぐらい使ってますけど、発生性がまだある程度あるからすごいですよね。生地はほんとしっかりしてますし、なんかこうやって雨を吸ったりとかするとまたこうしっとり感が増すんで、そこもまたかっこいいんですよ。スカートに溜まった水もいいですよね。ほら、かっこいいですね。ったつもりが豚バラのネギまでした。ネギ串でした。美味しそうですね。塩をちょっと多めにかけます。上だけちょっと焼けてるからいただきます。
杯。よいしょ。
ホルモン炒め、醤油ラーメン、全部茶色です。映えが全然ないですけど、煮卵だけ一応黄色が入ってる。見た目は悪いですけど味は美味しいはずです。いただきます。うん、これもうん、うまい。